澤部さん、長文読解の授業がやってまいりました。皆さん、以前からお伝えさせていただいていることなんですが、皆さん、大切なのは、皆さん、言い換えを探すことですからね。長文読解では、言い換えが重要というところです。そして、その言い換えは、じゃあ、どっから見つかるんですかと言われたら、皆さん、一文の後半。後半をしっかり見てくださいね。そして、それをもう少し詳しく言うと、このあたりですね。そして、さらに、このあたり。このあたりをしっかり見ていただきますとヒント、見つけやすくなりますので、この後実演に行きます。さあ皆さん、今日は青山学院大学経営学部行ってみたいと思います。まずちょっと全体像をですね、確認させていただきたいんですが、皆さん、内容1問題10問で、段落が11段落ございましてですね、こう並ぶんですが、皆さん、気になるところが多分一つあるかと思います。というのも、本文を先に読んで、設問に行くのか、もしくは、設問を読んで、本文に行くのか、迷われている方いらっしゃるかと思いますが、まあ、大体こういう感じであれば、やはり設問の指示ですね。これを最初に目を通しておくと、ある程度内容を予測することができますので、効率は良くなるんじゃないかという感じがいたします。で、だから、設問の指示を一読して、そして、皆さん、第一段落ですね。そっから読み始めて。で、皆さん、11の段落で設問が10個ですから、おそらく、1つの段落を読み終えれば、1つの設問が解ける、可能性が高まり、まあ、高いと言いますか、高いはずなので。ですから、設問の指示読んで、1段落読み終えて、選択肢ですね。皆さん、青山学院3択なんですが、こんな感じでございます。で、これで解き終えたら、次の問いの2つ目ですかね、の設問の指示を確認して、そして皆さん、第2段落を一読っていう感じで戻ってきていただけるとよろしいかと思います。ただ、実際にこの段落で解けない可能性もちょっとあるので、まあ、選択肢を見てちょっと無理そうだなと思ったら、次の段落に素早く進むという感じでやっていただけるとよろしいかと思います。で、問題はですね、皆さん、ちょっと動画全体像を見やかいてみましたが、皆さん、この11個の段落ですね、本当は全文読んでですね、解説ができるといいんですが、まあ、実際に皆さん、この動画の長さですよね、皆さんが集中力切らさずにということを考えると、本当はまあ15分ぐらいに収めることができればいいんですが、まあ、長くなっても20分ぐらいがちょっと限界かなという感じもいたします。ですから、この15分から20分ぐらいに収めるとなってくると、さすがに全部を読んでる時間はなさそうですから、皆さんにとってやはりこの動画が重要になってくるのはこれですよね。根拠となる場所、情報構造の使い方ですよね。そのあたりが多分皆さん一番のポイントになってくるかと思いますので、ここを中心に皆さん見ていただければ幸いでございます。で、この根拠となる場所をしっかり皆さん、見ていただけますと、自力でこれですよね、真似ができて、そして、点数につながるかと思いますので、そのあたりをちょっと意識しながら撮影を行ってみたいと思いますので、よろしくお願いいたします。さあ皆さん、設問の指示でございます。そして第一段落ですね、一読して考えていただけるとよろしいかと思います。この後すぐ答え出しますね。さあ皆さん、正解は3番でございます。話し合うことですね。これが本文中、ディスカス、議論されておりましたということですから、議論する、話し合うというところで、こういうふうにつながっていきます。で、もちろん根拠は文末ですよね。もしくは、B 動詞の右側がしっかり根拠となってます。で、皆さん、その次の第2段落でもですね、やはりディスカッションという話があるので、これをヒントに解いていたこともできます。で、根拠はやはりオブという前置詞の右側ですよね。さあ、続いて問の12番の設問の指示ですね。確認ください。さあ、皆さん、第3段落です。さあ、皆さん、問の12番でございます。本文と違うものですからね。さあ皆さん、正解は2番なんですが、 Not educational
ミュージアムは教育的ではありませんよという話は全くないので、もちろん2番が正解なんですが、大事なのはこれですよね。否定語から右側が根拠となってるんですよというところでございます。さあ、皆さん、13番でございます。設問の指示ですね。フィッチーザイメージオブミュージアムス…ということです。これが皆さん今からご覧になっていただきたい第4段落の出だしにですね、The Image of Museums…という話がございますので、この段落で解けるかと思います。さあ皆さん、選択肢どれがいいですかね。さあ皆さん、正解は1番、エイリアン、異質なという意味ですね。で、異質な話はじゃあどの辺にありますかっていうと、こう線を引っ張ったところをご覧になっていただけるとよろしいかと思いますが、例えば一つ目、アンウェルカミングトゥチルデン、子供にとってウェルカムじゃないよ。そして、イブモアディスタントアンドエクスクルーシブ、遠くって、排他的。そして、トゥーディフィカルトトゥーアンダースタンド、難しすぎて理解できないということですね。ですから、どこを参考になさっていただいてもいいんですが、場所はじゃあどうですかと言われたら、これの左側ですね、ご覧になっていただきますと、このアズですよね、前置詞の右側、そしてこれもそうですね、アズ前置詞の右側、そしてこれですね、 B 動詞の右側ですよね。この辺りがしっかり根拠となってます。さあ、続いて問いの14番ですね。説問指示を読んでいただいて、第5段落ですね。頑張ってください。さあ皆さん、正解は1番でございます。バングラデシュ。で、説問指示ですね。皆さんちょっと見ていただきますと、エイリエネイティッドですね。エイリアの派生語でございます。異質なということですね。疎外感。それがじゃあどのあたり書いてますかっていうと、こう、第5段落一番最後の方にですね、不快、もしくはアウトプレイス、場違いという話がしっかり書いております。ですから、この文章中見ていただきますと、しっかりバングラデシュという話がございますので、これで1番が正解ということでいいかと思います。でじゃあ場所どうなってますかっていうと、もちろん、前置詞 with の右側、もしくはポイントアウト一般動詞の右側ですよね。これがしっかり、根拠であってですね、情報構造バッチリということでよろしいかと思います。さあ、問いの15番ですね。説明の指示を皆さんご覧いただけますと、フィフスパラグラフの話なんですが、今読んだところで実は選択肢解けないので、ちょっと一旦保留にしてですね、問いの16番の説問の指示、皆さんちょっとご確認お願いいたします。さあ皆さん、第6段落ですね。どうでしょうか。さあ皆さん、正解は1番、ポジティブということです。皆さん、前向き、明るい感じが、例えばこれですね。リアシュア、安心。で、もちろん、B 動詞の右側が確定できる根拠ですね。そして、後半、ちょっと長いですが、このあたり皆さんご覧になっていただけるとよろしいかと思います。プリザーブ保存とか、教育とか、いろいろございます。で、聞く場所どうなってますかっていうと、もちろん文末でもいいでしょうし、もしくは前置詞、アズですよね。アズの右側が根拠となって、情報構造バッチリです。で、先ほど保留にした問いの15番ですね。これが次の第7段落を読んで解けるのかなという感じで言っています。さあ、第8段落でございます。これの前半でですね、先ほど保留にしていた問題が解けますからね。さあ、どうでしょうか。3行目、上から3行目あたり、このあたりからいけそうですね。すみません、正解は2番でございます。皆さん、ちょっと線を引っ張ったところですね、ご覧になっていただけるとよろしいかと思いますが、from white people's perspective ですね。白人の観点からということでいいかと思いますが、これがですね、本文中、高第8じゃなく3行目のところに書いております。from a white perspective…… ということですね。ですから、やはり根拠となったところは、もちろん前置詞の右側。これもそうですね。前置詞の右側と考えていただいてもいいでしょうし、ちょっと左側ですね。コンストラクティッド、一般動詞の左側。もしくはこっちもそうですね。アレンジドという一般動詞の右側ですよね。これで皆さん情報構造バッチリです。
さて次の問いの17番の説問の指示をご覧になっていただいてですね、で今第8段落の後半でございます。先ほどの続きですからね、この辺りで出ますのでちょっと考えていただけるとよろしいかと思います。さあ皆さん、正解は1番でございます。 The biased view ですね、偏見、でいいかと思います。でその偏見、偏りの話はどこに書いてるのかってことなんですが、その前に説明の指示にですね、フィールという話がありましてですね、そのフィールの話がこちらでございます。フェルトですから、この文章中をよく読んでいただきますと皆さんも お分かりですね。アフリカはis frequently represented as associated with dirt で disease で、そして famine だということですね。それと、few positive images ということで、ほとんどポジティブなイメージはないですよというところで、よく表されておりますということです。まさに偏見と言い換えですね。ですから、場所はどうなってますかっていうと、もちろんこれですね。B 動詞の右側から文末にかけてが根拠ということでいいかと思います。情報構造バッチリです。サミさん、続いて問18番ですね。説明の指示をよくご覧になっていただいて、その後第9段落ですね。一読お願いいたします。さあ、先ほどの段落で解けなかったのでですね、第10段落よろしくお願いいたします。さあ皆さん、選択肢と本文眺めていただけるとよろしいかと思います。皆さん、ヒントはですね、こちらにノット、真ん中ノットですね。そして真ん中バット、ノット A、バット B、A ではなく B という話も隠れておりますので、このあたりを考えていただけるとよろしいかと思います。さあ皆さん、正解は2番でございます。皆さん、該当箇所ですね、線を引っ張ってみましたが、対応するところ皆さんよくご覧になっていただけるとよろしいかと思います。選択肢2番、文末ですね、 exact background information ですね、まさにこちら、want more accurate information about background ですね、背景についての正確な情報ということで、皆さんバッチリ言い換え可能でございます。でもちろん、根拠とした場所はどこですかっていうと、もちろんこれですね。ウォンと一般動詞の右側。そして正解となった選択肢も前置詞の右側ですよね。文末というところでもバッチリでございます。さあ皆さん、問いの19番でございます。最終段落、第11段落ですね。読んでいただいて。皆さんもう選択肢見えてるかと思いますので、もう考えて決めていただいて OK です。さあ皆さん、正解は2番でいいんですけども、ちょっと本文見ていただきたいんですね。皆さん、オーストラリア、そしてカナダはですね、 Have been facing relation to the indigenous people ですね、その地元の人たちとの関係性に直面しておりましたということです。で一方、皆さん、ブリテンはですね、has been less exposed to such questions ということですね。そうした問題に触れることはなかったですよということです。ですから、地元の人たちとの関係性に直面したのがオーストラリアとかカナダ。一方、ブリテンというのは、その地元の人たちとの関係性がないですよという話です。ですから、それを言い換えたのが選択肢の2番ですよね。ブリテン has rarely met他にフェイスとプロブレム、問題に直面しません。with native people、地元の人たちということですね。で、場所、よく見ていただきたいんですけども、皆さんこれですね。less exposed to such questions ということで、皆さんまた出てきました。否定語から後ろをよく見てくださいね。否定語から後ろ、ポイントです。そして選択肢の2番、答えになりましたが、もちろん文末というところと、もう一つやっぱり皆さん、レアリーですよね。めったにウニアイにはないという否定語から右側が確定できる根拠になりますので、このあたりを意識していただけるとよろしいかと思います。さあ最後、問いの20番でございます。選択肢皆さんも見えてるかと思いますので、先ほどの第11段落ですね、見比べて答えを選んでいただいて OK かと思います。さあ皆さん、正解は1番でございます。皆さんも出だし見ていただけると、They become aware of…… ですね。で、本部、11段落後半で、It is important to become aware of…… ですね。もうバッチリでございます。もちろん、場所的には become という一般動詞の右側ですよね。
で本文もビカムという一般動詞の右側がしっかり根拠となっておりますのでバッチリです。サメさんお疲れ様でございました。ではちょっとポイントをですね言ってみたいと思いますが、皆さん、もちろん学校の先生もしくは塾予備校の講師陣の解説講義を聞いてるかと思いますし、自力で問題集頑張ってると思います。ですからもちろん、その先生方の解説もしくはその問題集の解説ですね、でそれをしっかり聞いてですね、で彼らがもしくは問題集が無意識のうちに根拠としている場所あるかと思います。これにこう書いてるからこれが正解みたいな感じですね。でそこを皆さんはよく注目しっかり聞いていただきたいんですね。でその聞いたところ、まあもちろん読むこともあるかと思いますが、その読んだところ、見てるところですよね。でそこがしっかり情報構造の原則にのっとっているかどうか、B 動詞の右側とか前置詞の右側とか、そのあたりをかなり意識してですね、聞いていただけると有意義なですね、時間を過ごせるかと思いますからね。でもちろんそれはなぜなんですかっていうと、それはもう究極これですよね。なぜその講義を聞いてるんですかと言われたら、皆さんが自分でその試験本番中ですよね、その講師陣たちの真似をして解けるようにするためですからね。そのあたりを皆さん意識していただけますとよろしいかと思います。では明日以降もよろしくお願いいたします。